2021年6時。光らんやん。あとこの光が色の切り替え、はい、このようになるんですね。明るさ調整ができると。ちょっと横にしてやってみようか。ちょっと暗くしてみよう。こんくらいならいいけど、これが太陽の光と。いや、大きそうだね。いやオフ。アプリなんかもあるみたいなので、